どうしてもニャンズが寒いかなって思うと温度を上げてしまいます。私は服を着れば全然大丈夫なんですけど。あ、ちょっといびきかいてるかも。聞こえるかな。まだ可愛いいびきやけど、これがもうね、熟睡するとおっさんみたいな激しいいびきになるんですよ、くまちゃん。